ランデブーを置いてのマーケット前目、ただ4名で詰めています。毎回このベンチャー取りに来ているのは分かってますからね。あえて勝負を仕掛けた。ボルトライン前に出たら全部倒しちゃった、全部やっちゃった。ショーストップアップ、バンダルを完璧に飼いならしている。残されたエンビーエースはラヒア、バッチリフラグメント進行、無理やり抜けていった。ここはタケジェスミスを落として後続との打ち合い、うま、このエイム、これこそがタケジェ。サイト内ではゼロスト、メデューサを落として2オン3、おお耐えました。エースも見える、そこは俺のエース取った。ペイント弾には取らせない。さあまたしてもエイショートの前目、メデューサが進んでいく。ガイディングライトでクリアをしているが気づいているオイタン、横をついた、見えてましたね。守りの要メデューサを落とします。オービタルストライク、ハルトリプルキル、無理やりおびき出した。ワプザキ狙っている、うん、阻止。そしてオイタンスネークバイトの置き目焼きがあった。ただこれは解除間に合いますね。オイタン走るも間に合いません。うん、解除成功。おお打ち勝った。逆にオイタンがエースで返しましたが、このラウンドはリジェクトです。スモークが来ました。ラズは後から行く。ペイントだ。ブラストバック。グラビティベル。ランデブで引いてく。ファーストブラッドはブラックウィズ。スネークバイトで後続が。A のメインから、はい、入れませんね。さあその間 B はどうでしょう。現在まだサンドライトが残っている状況。トレードマークが発動していました。ただ黒ラズと合計2人取って現在3対2。寄ってきたところでしたね。スパイクを持っていく黒メインから、ラズが武器持ちました。ジョジョの位置、あと10秒。さあ黒の走り位置、残り7秒、うん、ラストアブラックウィズエースです。ディフェンダーサイド抜ける、抜ける。どこ行くんだ。スクリーン周りです。その先にはダブルキル、3人目、4人目、敵残り1秒。エースあるぞ、エース。さあ素晴らしいエースが出ました。これはそのまま A に吸い込まれていくか。エントリーはスミス。ブレードストームであれば味方に対抗できるか。対抗できた。2人目。2人目。おいそれ当てちゃう。接中。今度はスミスだ。なんかパワーでエースもぎ取りそうになってきたぞ。ラストはファントム。立ち位置を変えたスミス、外した。ブレードストームでした。俺出没注意、なんで当てれるんだ。A 面側さん、たまに仲間、フラッシュからのイン、ドアは開いている、足音は聞こえている、フォートラインバリアオーブ、タワーからのカバー、おっとカバーできませんが、全封、そのまま侵入していきます。メテオ評価、キルをトレード、 A サイトに入られている3対3、リダレクションか、いやメテオが4人抜き、エコーを抑えました。リザレクションは使えませんでした、使わせませんでした。最後エースワオン、失礼しました、ファイボン3、前でも1人取りましたミンティ、ただオイタンのヘッドハンター、うまい、2キル取った、しかしバズがすでに解除に入っている。オイタン3人目を取った、ただワンオンツー、いや取った、置いた、このままエースを取り切った。解除は間に合いましたが、いやさあエコラウンドを強いられているクレイジーラクーン、右側への進行、おっと銃口が見えた。サイトラジョジョ、チャージ切ればよし、スパイクを設置、サイトラで耐えている。サイトラが入っていったデリアリー、大地が苦しい、ジョジョ削っていく。残り1名。残ったらポポ勝ち。これ徐々にキル集めるか。ローリングサンダーという選択肢もある。まだなか。おお。ここ徐々が抑えていきました。エース。これでエース抜けてきますからね。多めもう抜けようと思えば抜けれますし。さあデリアリースライディングからファーストブラッドを狙っていきます。ファーストブラッド。上からのインセンディアリー狙い。お強い。タワーでデリアリーダブルキル。しかもこれインセンディアリー多分打ちましたかね。そして4キル目、インセンディアリーずれてるか関係ないぞ。
デリアリー、この第2マップフラクチャーファーストラウンドでのエースです。エガーのセット、オールドローン入れて後続のシーカー、サイト内にはいないことを確認。ただ飛び出しを狙っているか評価。あ、2人映った。グレードストーム飛び出した。デップ一応分かってる。ドリブルキル、グラッド。こっち曲上がっている。削られた。 HP 狙っている。明らかに譲りにいってる。カメ抜き取り切った。取り切ったけど、取り切ったけどさ、結構そのメンタル面でのタイムアウトも多いというふうには言っていましたからね。さあフォクシー内強気に狙っているぞ。うわ、抜いた抜いた。おお、そして譲るのか。ラスは狙います。あ、狙いに行った。ワンダガチに1個であります。いや、これがゼスト唯一開いた道ですが、雪だるまから押さえてますね。重工が先に見えました。タケジェピークのアドバンテージを有利に働かせました。ディフェンダーサイドに固まります。ここでエンプレス可能性があります。エンプレス回復、これはある。クロスが組めた。ワンタップ、エースか。ラストワンオンワン、ついに公式大会で俺のエースだ。素晴らしい。スローで上がっているビシが B サイト、いやクリアしない。これはその前に行くか。これで見れるか。いや、あ、一人見えた。一人噛みついて、そこをスミスがエントリーで入っていく。3人抜き、パラノイアだ。ワスターセット、パラノイアを入っている。クラシック、最後はエース。相手の HP はないが、武器取ってヘブンまで行ったぞ。どうしてこうなってしまったんだ。残されたプロフェルド、絶望的な 1V シチュエーションですが、一人一人落としていく。飛んだぞ。裏を取っている。ゼロット落としていった。クラッチできるのか。ちょっとワンチャンス出てきましたね。これ一人倒せたらオービタルストライク入れて解除っていうのも考えられますけど、ただ顔を出してはくれません。 A ショートからのスロー進行、残り1落としていった。ハーフまで上がっている。あ、明確なエージが分かっていない。焦るな。浴場から飛び出して。間に合うか、これ間に合うか。解除成功。プロフェルド 1V5 クラッチ、うまく陽動しますね。ブルビーズ強気に勝負仕掛けていきますね。そのまま勝負です。フラッシュ避けれてはいるが、ここはポポ勝ち。素晴らしい車線組です。奥のダッカバーもいいですね。アステルのフラッシュ勝負する。 A ポポ勝ち、そしてすぐさまカバーしたリオンのスモーク、そして詰めていく3人目。セバケージ4人目、あと30秒。苦しかったラウンドが続いていました。ただ流れを変えるクレイジラ君、エースで決めたポポ勝ち。素晴らしいエース。追いつきました。5対5。リレーボルト、オーバー回収しませんか。回収しますね。さあオーバードライブ、横をついてるメイン、入れ食いだ。2人目寄れないんだ。クレイジラ君乗ってきた。浴場設置、やや壁が浅く隙間が空いています。壁を壊したゼータディビジョン、デップもワンキル取っていく。ヘブンへのプレッシャーをかけていきます。相手の裏飛びましたね、トラネコ。パラノイア、しかしここではデップが待っている。2人目、3対3。シーズン、足止め、そこ抜いていった。ゼアキ、ショートからのエントリーです。シャワー設置でもしっかりショート取れてますね。デップ、3人目、4人目、残り1名。ラスト、ワンワン、ワンワン。フラッシュは2個ある。もう1個フラッシュがある。避けれてる。ゴーサーだー。エースクラッチだ。逆転だ。11本目、ゼータディビジョン、デップのエースで決めてみせました。ですね、かなり引いた位置で守ってるのが気になりますが、見えた。重工ファーストブラッドはフィスカ、おお、そこ待った。そのまま2キル取った。まだ行く、まだ置いている。ビシが受け継いだが、
トリプルキル。そしてもう一度ブリンク上がった。もう一度前に出た。クワッド。戦国残りは一人。これはゼロスト前に出れないでしょ。キスカーは獲物を探す獣のようにラスト一人も取り切った。オペレーターだと少し難しいんですけどね、ストッピングより。うわ、まさかった。ここでもフィスカ。いやー、溜まってきましたね。フィスカ完全にエンジンがかかりました。一方的にダメージを与えてランデムで下がっていきました。その間に入ってくるのはフィスカ。おお、壁抜きで倒した。ゼロスト、ま、ゼロストワンタップ。ガーディアンですね。しかしネストから車線を広げてきた。おはそれ、ここではヘッドショット。そうですね、気づいてるかどうかですね。このBバック、ここではクワット。まさか、え、2連続エース、2連続なるのか。ブレードサーブ、スミスを相手に2連続エースの時は来るのか。取りに行くぞフィスカ。ナイフ打ってる、取りに行っている、取りに行っている、取り切った。2連続。今日のフィスカは一つ違います。オフアングル、裏からリーヤ、竹地、2人が映った。裏も竹地を抑えたアンカー、正面はレイタ、イエロー裏、レイタがトリプルキル、ライトボールが上がっている。解除を阻止した。レイタが4人目残ったのはシェルビーだ。解除するセーファー、ステークワイトが飛んでくる。ハーフはいった、落としたハーフ、エース、レイタのエースだ。解除間に合った、マッチポイントはリジェクト、逆転。今まで防衛で取れなかったのに、ここでエースですよ。フレンジ片手に前に出ていく。これはネスはこれを察知してすぐさま引いていく。中央での打ち合い、メールダブルキル、トリプルキル。ゼファンを2枚返していましたが、人数よりはクレイシーラ君。ただ取り残されているネス、位置はバレています。逃げれないか。いや、メイが助けに来た。手前ダッカバ、ただその前に出てくるメイ。反対側タレットがまだ残ってるから見えると。実質7秒間の遅延が入ります。ロアからのピーク、メイが強気連携、エースを取った。中央3名進行、スローで勝負。メイがダブルキル。パラナイアの開始、ノリ戦は勝負を仕掛けますが、アップドラフトで宙に逃げていくメイ。勝負ちょっと難しくなりましたね。竹島もカバーに入ります。銃口が見えたか。カメ抜きでは倒しきれない、逆に対応したメイ。メイが全部一人でさばいているぞ。止まらないデュエリスト。いや、オフアングルなので、ここの勝負はレータ。高速にも2名、いや引かない、削りに行く動き。ラッシュドライブ、メイが4キル目。もしでも削ろうといったところでしょうか。ただこの位置のメイ、上下のメイ、エミを抑えましたが、覗いてのエース。6ラウンドで2回のエースをかっさらっていきました。これがクレイジーラクーン、メイの本領発揮か。